今日は骨をあげたいと思いますが、ビビちゃんがいっぱい噛んでいるのでこんなにちっちゃくなってしまいました。なので今日はじゃじゃーん、新しい骨を買いました。それでは早速あげてみたいと思います。よし、喜んでおります。